よろしくお願いします。本拠点 A と C から半々で突ということで A から出撃。メッサーラの武器構成はこんな感じ。ゲロビもいいんですが、当てれる腕がないのでチャービからの正射式をメインで考えています。メッサーラは銃撃の割には速度が速いので初動戦闘で行ってしまうけど、戦える気がしない突という話なのにみんな一拠点に流れてるこの正射式ワンズバルカンは射程が長いので結構当たる感じします。ちょっと突には人数が足りないようです。図体でかいやつがおった。今最大チャージのチャージ当ててるんだけど、決めなし。メッサーラはまだメカチケ強化なのですが、ブーストチャージが弱いので、近日中にフルマスして、ブーチャも上げとこうかなと思います。ゲロビも装備していきたい気持ちもあるのですが、正射式ワンズバルカンと同時持ちできないのが悲しいところ。このチャービもうちょっと威力あってもいいんじゃないかなと思う今日この頃。補給カット。撃破チャンスは逃さない。届かないか。一発当たった。今視野角は3でカメラタイプは D を使用しています。スピード感も止めて3にしてるんですが、次の調整で変わりそうで心配。いたたたたたた。自分が大きい機体乗っている時は体格減数感じないんだけど、敵に当てる時はすごく感じるんですけどね。絆き動きです。いつもの紫ザク来た後ろにいてよかった。この機体4機編成の人もいますよね。話は変わって可変機っていいですよね。何かロマンを感じます。ジャクランを筆頭にメッサーラやガブスレイなんかも好きです。操作しているだけでもテンションは上がります。ただガンオンにおいて可変するからの利点は少ないのかなと感じます。単純に移動速度が速くなるくらいでしょうか。ハンブラビやガザ D が格闘攻撃にもなりますが、純粋に格闘というよりかは移動に利用されています。格闘を装備していなくても変形した後数秒は格闘判定ありだと武装が4つある感じで可変機を選ぶ利点になるんじゃないかなと思うんですけれどうなんですかね。メッサーラ君は絆キルがほとんどだったのでダイジェスト中。ひどい。ゲロビさえあれば強いなど。この人が下手なだけで上手い人が使えば強いはず。多分。最後にこれだけは言わせてください。落ちろうかと。南が攻められているので南から出撃。逆乱登場。武器構成はこんな感じ。一番武器は高出力ビームライフルです。ダウンポイントが1200もあるので多少外してもヒルには取れます。そこから切り替えなしで2丁ビームライフルが撃てるので武器の連携がとてもスムーズで気持ちいいです。空が落ちる。この子たまに変なこと話しますが、気にしないでください。この2丁ビームライフルは、金図限定武器です。金図機体も使っていたのですが、この2丁がないのはだいぶ戦力が落ちるので、逆乱は金図機体以上がいいでしょうね。お兄ちゃんどこ？特性は、ビマッシュ高機動クイリロですが、どれも当たりな気がします。エクストラ機体がクイリロ、金図機体がビムッシュクイリロでした。6分頃にクイリロでよかったなというシーンがありますので、そちらも見てください。とどめを受けろ。メッサーラも逆乱も同じコスト340。しかも逆乱は無料機体。逆乱の方が使い慣れているのもありますが、メッサーラはあまり活躍させられませんね。逆乱ならデラックス入っていたら普通に回してたのになんで無料で配ったんだろう。とても不思議。高出力外しまくってますが、当てれるようになるともっとキルが稼げそう。移動倍速。フルアーマーユニコーンさん今倍速中です。やめてください。高出力の弾がないと不安補給してきます。いやー、お医者さんはこれは補給ポットです。データガンダムは欲しい。僕じゃマーク2の実況動画で話していましたが、武器の配置を変更中です。両軍で400弱も、機体があるので気が遠くなる作用してます。武器構成も何がいいのか、機体模索してますね。お前がいるからあんなに目を見る。
この子のセリフはロザミアセリフなんで気になさらずに、最近やっと両軍の強襲は武器配置変更終わって銃撃を開始中、年内に終わるのだろうか。バズーカも大体昔の F 装備なんで M に切り替えたり武器強化してると本当に時間がいくらあっても足りないですね。また調整が入ったら武器の構成も変えていかないといけないかもしれない。デック発見。捕まえたの。こちらもな、落ちろ。ユクスラさん痛いっす。今見てもらった一騎打ちの勝負で結局負けたんですけど、高出力ビームライフルのダウンポイント1200の良さやリロードも早いので回転も良く、もっとうまく立ち回っていたり、格闘を持っていたらまた違った結果になっていたかも。ちなみに、機体は金属体の特製クイックリロードでした。本当はコスト差もあった仕方ないといけない展開でしたけどね。空が落ちる。空が落ちる。空が落ちる。あれは戦艦だから心配なしですよ。お兄ちゃん。ブースト回復してからっと、よし本拠点殴るぞい。高出力2丁半分、高出力2丁半分、ブラストがコンボ的にはいい感じ。ブラスト弾は格闘にすべきかまだ迷ってますね。この戦場はだいぶ連邦がおせおせでございます。本拠点殴り放題でございます。モジュールに着地姿勢制御にをつけています。これはホバー機体の着地した時の引っかかりというか粘りというか、それが嫌いなのでつけています。なんであんな感じなんですかね。走行強化ジムみたいにブースト時だけホバーで徒歩歩きモーションしてくれないですかね。あの機体は着地も素直なんだけどな。今は熱くてよかったブラスト弾。あなたお兄ちゃんの恋人？ブースト切れはいつも辛いっす。よっしゃ。いやーお医者さんはいやー。これは補給ポットですね。よし補給終了。行くぞー。そこー。まあでプランは全ての武器切り替えなしが魅力です。対角減衰の恩恵も受けてだいぶコスト340としては良い機体になったのではないでしょうか。敵はいませんかお兄ちゃんどこ？お、固定放題ポイントゲットだぜ。固定放題外すやつおるー。やば、初めて絡んできた。ちょっと絡みたくないタイプですね。前線でブースト吹かすとか、マジ？この子性格悪いみたいです。よし、ブースト回復、数的にもちょっと分が悪いですな。お、フルコーン撃破、お仲間さんサンキュー。アウチ。潰せるのかいこの私を。潰されちゃった。残り時間もあとわずかだし、敵のゲージも割れそう。最後突できそうな北側から出撃。代理さんがミノもかけてくれた。いける。お、ガブスレイもいるじゃないですか。突撃おー、ガブスレイ先行しますなー。ゲージが割れてしまう。急げー。お兄ちゃん見つけた。おー、殴るんじゃー。オラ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 わちゃー、お前はもう、あ、終わってましたわ。ゲージ差2倍差以上の勝利。本当に均衡した戦場って少ないですね。5位入賞は無理でした。1位の人は5万も殴ってる。すごかです。ネズミ練習しようかな。最後に12月調整の情報がまた出たので見ていきましょう。この項目は戦闘距離を短くする作用があると思うのですが、ノーロック性は中距離有利になりそう。ブーストダッシュ機能の拡張は何か楽しみですね。個人的に一番気になるのはこれですね。ガンオンのスピード感は失われないで欲しいな。次の調整項目、ここが気になる。待ち時間だと。次の調整項目、
この文言がありますが、どうせなら大きく変わった方が個人的にはいい。連邦軍機体の個別調整項目。武者ガンダムがこれでどのくらい減っていくのか。ブーストゲージ消費せず、歩いていけばいいなら通常移動制御のモジュも流行るかな。ジムコマンド系とはまたマイナーなところ来ましたね。ガンダム試作1号機は輝きそう。ジオン機体の個別調整項目。この2機体は輝きそうですな。この辺の武器追加はワクワクします。とにかく12月18日の調整を楽しみに待ちたいと思います。それでは次の動画でお会いしましょう。チャンネル登録もぜひともよろしくお願いします。